今からですけども、歌祭オートキャンプ場というところに、向かっています。途中、大沼公園だったかな、それとあとは長万部の町を少し寄って、カニの駅弁を、買ってキャンプ場に向かおうと思います。栃木県から来ました。はい、板祭オートキャンプ場に着きました。どんなキャンプ場なんでしょうか。楽しみです。クレアお散歩できるよ。
モーニングの下芝生がいいので一番奥に、駐車しました。あそこでモーニング出したいと思います。お疲れちゃん。お疲れちゃんです。冷めてしまいましたけども、カニ飯を食べようかなと思います。あら、美味しそうなカニ飯です。うまそう。うまい。クラシック一択。お疲れちゃん。あ、分かった。クレアにもやつあげる。よし。ゲットゲット、俺こうだ。せっかくの北海道なんで、できればこの後おき火になったら、魚を焼こうと思います。昨日買った日本酒、ちょっとこれ熱燗にして飲もうかなと思います。
ちゃいだよ。今日のメインは赤魚です。今ひっくり返しました。
黒黄色渋谷新宿袋中央無尽に好きが飛び交